流新安城東岡崎港に停まります。特別車は1号車2号車で座席が指定です。特別車には乗車券のほか入園チケットが必要です。4番線到着は知立新安城東岡崎方面に参ります。一部特別車特急の豊橋行きです。前寄りの2両1号車2号車は特別車となっています。1号車、2号車は特別車、3号車から6号車一般車です。まもなく3番線に電車が参ります。黄色い線までお下がりください。大田川方面の中部国際空港行き19です。神宮前、大金、大道町、新学園3番線電車にご注意ください。3番線到着の電車は19分発大田川常滑方面に参ります。準急中部国際